ていく。もう杭で降りていく。5時半ぐらい。やっぱりみんな途中で間違う。淀川橋のとこに出てちょうど淀川橋のところに出て
おばちゃんやんだけど、中はなんかお姉ちゃんのうまいよ。そこのバーベキュー屋さんもなんか油かけて焚き火やってる間でもいい感じだけど。あれもう9時回ってる。